あげる。
破ってあげる。
俺だな。よし、俺が行こう。絶対に勝つんだ。ディアトリモン。さあ、行こう。あっぷりいた
俺が行く。 おいらの番だね。 俺が行く。 ぶってあげる。
俺が行く。悔しいわね。本調子じゃなかったとはいえ、本調子じゃない。あれだけ手強かったのに。こいつ手を抜いて戦ってたよ。違うわよ。まともに戦う気がしなかっただけだもの。祭壇の支度も整っていたの。仕方がないわね。この場は譲るとするわ。生贄を捧げる役目は私じゃなくてもいいもん。さっきから何わけのわからないことを言ってるんだ。さあ、お前がさらった女の子の居場所を教えろ。どうしてそれをあなたなんかに教えなくちゃならないわけ？こいつ、この後に及んでまだそんな口を叩きやがるのか。どうやら少し痛い目を見なきゃわからないようだな。よしましょうよ、そんな乱暴なこと。教える気がないんじゃなくて、知らないんじゃないかな。なんだと？うん？あなた案外賢いじゃない。おい気をつけろカイト。不用意にそれ以上近づくな。こいつが話を長引かせてる時は間違いなく何か小細工してるってことだぜ。
ご名答。それじゃあ私は帰らせてもらうわ。何？くそ、また逃げられた、あの野郎。仕方ないよ。あいつが最初から余裕あったの。いつでも逃げられるって思ってたからだし。実際逃げられたもんな。だからまともに戦う気もなかったのかな。どうなんだろうな。戦うふりだけでもしなきゃいけない事情でもあったのかな。とにかくまずは当初の予定通りあの塔を登ってみよう。助けを求める声だった。この辺りから聞こえたか。助けを求めてんなら助けてやろうぜ。待ちたまえ。どんな相手かもわからないんだぞ。恩をあだで返されたらどうする。そんなこと言わないで助けてあげようよ。うるさい。お前が口出しするな。助かりたかったら襲うなとか条件つけてやったら。だったらもっと要求してやりましょうよ。食べ物をよこせとかどう。それじゃあ追いはぎじゃないの。あ、見つけた。お助け。テントモンだ。悪いやつじゃないよ。蜘蛛の巣に絡め取られてるね。かわいそうに。